日々の練習でいろいろ変えていっていますが、ちょっと立ち止まって1ヶ月前の自分を振り返ってみるのもいいでしょう。この日は強風でコンディションは悪い中、市民大会ベテランの最終調整で朝練です。風が強くてちょっと浮いた球がものすごく伸びてますね。風が強くてトスが流れ気味の時ってどうするのが正解なんでしょうね。風を計算した位置にトスを上げてみたり、風を気にせずいつも通りのトスを上げてみたり、風が弱まるまでトスを待ってみたり、風でちょっとでもトスがずれたら上げ直してみたり、いろいろなパターンを試しているんですけど、どれが一番安定するのか答えが出ません。皆さんはどうしているんでしょう。落下点の見積もりが甘いな。ちゃんと下がって打てばミスする球じゃないのに。こういうミスの原因としてよくあるのが、一度ポジションを上げた後になんとなく上げっぱなしにしているせい。ポジションを上げた後にしょぼい球を打っちゃった後はちゃんと下がって仕切り直さないと。特にリターンを前がかりで打ったのにいいリターンを打てなかった時とか、浅い球を打ち込み損ねてぬるい球になった時とか、なんとなくそのままのポジションにいると相手の普通の球にも詰まってミスしてしまう。最近増やしているのがこの球。コンパクトに構えてフラットにコースだけ狙う感じで打つ。力を入れずしっかり芯に当ててコースに持っていくイメージで。
場です。このポジションからこのコースに打った後になんでもっとセンター寄りで待たないんだろうな。こういうディフェンスした後すぐにポジション戻らず球の行方を追っちゃうのよくない。
風が強い時に浮かせたドロップとか、そりゃ風に流されるよな。
うわ、曲がったか。40キロです。
然にテイクバックが遅いな。ボールが近づいてきてから引いている。
ミスは増えがち。日本の最後まできちんとボールを見るができていないんだよな。